أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون वो लोग जो अपने अमवाल खर्च करते हैं रात को भी और दिन को भी चुप करके自らの बसुर आम भी 富を昼 उनके 夜を लिए 問わず ना 費 जन्नत やす人 उनके た पास ち、है 公に ना も、उनको そして किसी 隠 गम れ की ながら चिंता も、और ना वो 彼らの報 गमगीन 酬、神様は与え、彼らを決して、恐れたり心配する必要はありません。 अल्लाह ताला के फजल से जमात अहमदिया 神様のおかげで、अल्लाह ताला के इस アハマディア इख्तियार 教会、माली कुर्बानियों में 神様の अजर こ बख्शिश の कर 真意のも अपने आप と、 को पेश करने वाली 金銭的犠牲を जमात के मुख्तलिफ चंदे हैं 払うことに積 चंदा 極的でありま चंदा す。 आम चंदा ジョマート वसीयत が様々なチャンダがありま फिर す。チ तहरीक ャンダラ जदीद ズミ、チャンダバ और シ दीनी ヤなどで तहरीकात す。 हैं そしてタリケ हर ジャディ、 जगह जहाँ भी ワク ज़रूरत フェジャ पड़े ディなどがあります。 जमात अहमदिया के अफराद どの場面においても、 इखलास वफाक アハ से マディア教会の人 बढ़ 々は चढ़ कर माली 誠 कुर्बानियों 意 में を हिस्सा 持っ लेते हैं て積極的 कुर्बानी に और 金銭 खर्च 的 तो 犠牲を行っております。 कुर्बानी そして करने そ वाले れを公にす अल्लाह る ने こともあ समझा れ कि ば隠れながらすると कि きもあ अगर りま कोई す。誰に मेहनत も करे 悟られないようにすることも金銭的 ज़माना 犠牲をしています。 जबकि そし दुनिया て自分が दुनिया की 困 लज्जतें 窮 तलाश करने में する लगा か है どうかも気にしません。 और माल जमा この करने 時 में 代は、世俗 अहम 的 नहीं है 快 और 楽 माली を、कुर्बानियों में 求 बढ़ め चढ़ た कर हिस्सा り लेते हैं और इस बात पर खुशी का इजहार 追 करते 求 हैं していますが、アハマディア कि 信者 माल こそが ज़रूरत 積極的に जो छुपकर 金銭的 कुर्बानियाँ 犠 करते 牲 हैं を行い、それ ये に快 इजहार 楽を करते 感じ हैं ているのです。 कि 人 वो 々の तमाम 中には ज़रूरतमंद 誰にも悟られないように金銭的犠牲をする जमात 人 अहमदिया も में いますし、彼ら अक्सरियत は、तो कम え आमदनी ー वालों की है それが誰にも知 और ら इस れない कर्जे よう के にと कमाने वालों पर 述べ मुश्तमिल てい है ます。アハマディア新教 लेकिन 会 जैसा の कि मैंने कहा 大部 इसमें 分は मामूली कुर्बानियाँ देने वाले भी लोग हैं और कभी 止 इस める बात का 人 इजहार た नहीं ちで करते はありませんが、 कि जमात ने 多くの金銭的 अपनी 犠 खरीदा 牲を हुई 払う हुई 人たち हमारी で占 आंखों め से られてい मखदूम ま धन す。कहाँ से दें बल्कि एक दिली そして जोश 決 के し जज्बे て से ये 私た कुर्बानियाँ ち देते हैं の収入が मुझे पता है 非常に少ないと言って言い बहुत 訳 से する लोग 人は मुझसे ほとんどいません。जो बहुत ほ बड़ी とんどの कुर्बानियाँ 人 करते が हैं 情熱を持って金銭的犠牲 बल्कि をす यूँ るので कहना す。 चाहिए 人々の कि 中には पेट काट कर 富があり、 खुराक कम करके にもかかわら अपने बच्चों के अखराजात कम ず करके 彼らは自分 ये の食べ कुर्बानियाँ る करते 分を हैं 少なくして、そ और して子 उन्होंने 供の इजहार 出 नहीं 費を किया 抑えて金銭的 या 犠牲を उन्होंने する कभी 人がい ये ます इजहार し、 नहीं किया 彼らは決して、 कि हमारी ये कुर्बानियाँ あるいはそのようなことを一 हैं और 切、 हम पर क्यों इतना बोझ डाला जा रहा है つまり私 इनकी たち ज़रूरत の है 金銭的犠 हम 牲 उसको をしているのになぜもっ जबकि と हम ज़रूरतमंद 要求してくるのかという और こ जमात と से をあらわ ज़्यादा にす ज़रूरत ら है しません。そして私たちには出費がある इस からと किस्म いっ का て、एहसान नहीं होता ジュマートに助けてほしい ज़रूरत と भी いう हो こともありません。 तो इंतहाई झिझक और आजिज़ी के साथ अपनी ख्वाहिश का इजहार も करते हैं し何か必要があったとしても非常 वो に भी へ कर्जे り की くた सूरत っ में て自分の望みを言いますし、それも借 बाज़ 金と लोगों して ने です。 कुर्बानियाँ करने के लिए ये तरीक़ भी इख्तियार किया हुआ है また人々の कि
中では様々な方法で金銭的犠牲をする人いますし、彼らは一つ貯金箱を作り、何か収入があるために、あるいはどこかからかお金が入るとそれこに入れたりしています。そしてそのようにして年度末までお金を集める人たちがいます。ハズレムスリムライターランドはタリケジャディを始めたときに質素な生活をするようにと言いました。そして質素な生活を送ってお金を貯めてそれを費やすようにと述べられました。そしてその結果人々の中には質素の生活を送り素朴な生活を送りながら、多額な献金をするのです。見かけからすれば彼らはこれほど多額な金銭的犠牲をするには見えませんが、彼らは何千ユーロ、何千ポンド、何千ドルの金銭的犠牲を払っているのです。このような国に住みながら、このような世俗的な世界で、これほどの金銭的犠牲をするのは非常に大きなことです。そして貧しい国々、アフリカやパキスタンなど、人々の収入は非常に限られていますし、生活も回らない人がいますが、彼らは金銭的犠牲をし続けているのです。そして神様の満悦を得るために出費しているのです。それを公にすることもあれば、誰にも悟られないようにすることもあります。そして彼らは常に約束されたメシアが述べたように、彼らは常に昼夜を問わず、神様がどのように喜ばれているかに考えを張りまぐしているという人たちなのです。彼らこそが真の信者であり、彼らこそが神様の喜びを得る人たちなんです。人々の中には何か呼びかけがあったり、ワクフェジャディ、タリケジャディの発表がありと、彼らは借金までしてまで、そこに献金しようとします。もちろん借金をする必要はありません。しかし彼らは何も恐れることなく、金銭的犠牲をするのです。彼らは神様の道のために、お金を費やせば私たちの必要を満たしてくれると堅くなに信じているのです。ですから、アハムディア教会の中に神様のおかげで多くの金銭的犠牲をする人たちを与えています。他の人たちのように5ルピー、10ルピーを払うということはありません。私の中には多くの出来事がありますが、人々は金銭的犠牲を行うのに積極的であります。それにアフリカも含まれますし、ヨーロッパの国々も含まれます。アジアの国々も含まれます。また貧しい人はいた大きな金銭的犠牲をします。もちろん、彼らのこの金銭的犠牲は金額的になれば少額かもしれません。しかし、その重みというものを神様の視点から見ると、それは大きな大きな犠牲なのです。聖なる預言者はある時こう述べられました。一つのディルハムが1000ディルハム、10万ディナールより重みがあると。この魂は遠い貧しい国に住む人々にはあります。彼は金銭的犠牲をすることによって神様の喜びを得るとともに、神様は彼らいかなり恐怖も与えないのです。そして必要も満たしてくれるのです。タンザニアのアミールさんが書いていますが、アブドゥラさんという新規回収者の方がいます。彼はこう言います。私はチャンダを払うのに2つの大きな利点があります。1つは私の生活の状態が良くなったと。2つ目は私は商売をしていますが、店を置いてしまって私の店の品物がすぐに売れ切れになるほど売れるということです。そうすることによって私は大きな利益を得る。これはすべて神様の道において金銭的犠牲を払う結果なのです。カザフスタンにおいてある一人のアハマディア信者、ザーダ・ヌーフさんは、彼はいつも積極的にチャンダに参加しています。彼は元軍人で退役でおり、軍人恩給で暮らしていますが、彼は恩給を受け取るや否やすぐにチャンダを支払っています。彼は約
神様のおかげで私はチャンダを通じて多大な祝福を得て、様々な行き詰まっている仕事がうまくいくようになります。これが彼らの信仰なんです。彼曰く、彼はある時、商売を始めて、あるビジネスをするために、あるビルを建設していましたが、彼はお金が尽きてしまい、まだビルは出来上がっていませんでしたが、彼は持っていたアパートを売って、お金を賄おうとしました。しかし、アパートの買い手が現れません。彼は非常に落ち込んでいました。彼はもうほとんどお金が尽きかけていたのです。その時私はお祈りをしており、どうか神様の助けがあるように、祝福があって、どうにかお金を賄うことができるように祈っていましたが、その時ある買い手が現れて、彼はアパートを買い取ったのです。そして、それで私が得た収入をすぐに建設に当てて、そして私はアパートを売ったので、次の問題は、新しい住むための新しい物件が必要だったのです。それをどうすればいいのか考えていると、神様が送った天使、そのアパートの買い手が、なんと、私はすぐに必要ないから1年まで住んでいいと言って、神様はこのように私の住居も整えてくれて、そしてビルも完成したのです。これはすべてチャンダの祝福であり、神様の道において金銭的犠牲をした結果であると。また別のカザフスタンのある信者によりますと、あるラジナの婦人部のメンバーですが、バイワ・ロザさんという方です。彼女は積極的にタリケジュディ・ワクフェジュディに参加しています。ある時彼はそのワクフェジュディ、タリケジュディに献金して、そして彼女の娘さんにどうにかいい職が手に入るようにとお祈りします。彼らはハズールに手紙を書いています。つまり、チャンダを支払った後、次の日に彼女の娘はいい職を手にすることができ、様々なところに申請していましたが、なかなか職を得らずにいました。しかし、神様の祝福のおかげで、彼らの信仰を強くするために、そこで仕事をオファーした人が自ら、どうか、受け取ってくださいと言って、いい職が手に入ったのです。彼女曰く、これは本当に奇跡であり、どのようにして神様がこのようにどれだけ早く私に報酬を与えてくれなかった。また、ジョージアというヨーロッパに国がありますが、そこにいる学生さんによりますと、医学生さんによりますと、ミーティングがあり、サダル・ジョマーツさんがある学生の話をしたのです。彼はタリケジュディに積極的に参加しており、私はそれを聞いて、私は生まれながらのアハマディであり、そしてこの学生は4年前に新規回収したばかりであるのに、彼らは金銭的犠牲で良い水準を築いていると。すると彼はそれが恥ずかしくなり、そして彼は額を増やすことにし、そしてアムラでもそれは話されましたが、サダルサが金銭的犠牲を呼びかけているときに、ハジラタ・ブーバクラタラーノがどのように金銭的犠牲をしたかです。彼は全てを捧げたのです。この例を見て、私の心にはもっとその情熱が芽生えて、そして私は自分の約束を増やすべきだと、支払う額を増やすべきだと思い、そして私は金銭的犠牲をするべきだと。すると私は増額して、そしてそれがあまりにも増やしてしまったため、どのように払えばいいのか分からなくなり、彼は学生でありながらタクシーでも副業で稼ぐようにしたのです。そしてどうにかして彼はそれがどんどんと楽しくなり、つまり神様の満悦を得るために、神様のために犠牲を払うために、私服を絶やすためではなくて、神様のために費やすためにこの仕事をしているのだと思うと、それが楽しくなったのです。時折ガソリン代ですら払えなかったのですが、私はお父さんからお金を借りて、そしてちゃんとも支払うようになっていました。そして私はどうにかしてそれを全額支払うことができた。ドイツのジュマート、ロードコというサダルさんによりますと、私たちのジュマートのターゲットはすべて満たすことができました。最近はモスクを建設しており、そこでもフダームのカエデが
このためにはもっと金額を集めるべきだと。そして人々はもちろんその、ポテンシャルがあります。このように他力 GDT も積極的に献金するべきだと言い、そうすることによって私たちは水準を高めることができると。そして2019年から、私たちは特に金銭的犠牲を払う方に、注力しており、そしてその時はまだチャンダが何千ユーロでありましたが、今では、何十万ユーロのお金が集まるようになりました。人々は喜んで積極的に金銭的犠牲をするようになり、中にはワクフェゼンデギーでありながら、彼らは1ヶ月分の給料をジュマーテに献金することにしたんです。その人曰く、私はそれを聞いて、ワクフェゼンデギーですら、自分の給料の全額を、献金するのに、私はなぜこのような大きな金銭的犠牲をできないかと思い、そして彼は受け取った金額が多かったので、それをジュマーテに捧げて、そして次の年にもっとそれを増額したのです。2倍にしたのです。それ以上にしたのです。そして神様のおかげで、彼は多くのいい契約をするようになり、そして何千ユーロも、4万、5万ユーロをチャンダに払うことができたのです。そしてそれはなぜかというと、彼は神様の道において金銭的犠牲することに喜びを感じるようになったので、個人の出費を抑えて、素朴な質素な外見で非常に質素な生活を送るようになり、そして金銭的犠牲は積極的に行うようにしているようになったのです。セクフリマールさんによりますと、彼は本当に見かけにやらず、これほどの金銭的犠牲をしていることに大変驚いたのです。すると私はある昔の出来事を思い出しましたが、カラチにいた時に、シェイク・ムジーサというのは本当に多額な献金をする人で、彼らは家の出費を抑えて積極的に金銭的犠牲を行っていました。4代目カリフの時代に、彼は聖クランの広めるために、エシャートのために多額な献金をしました。そして彼曰く、私がしているビジネス、私はビジネスしているが、それはジュマートのためにビジネスしていると言ったんです。このような人もジュマートにいる。そして神様がどんどんとしているのです。彼らはジュマートの必要性をすべて満たすために稼いでいるのです。また、カディアンのワキールマールさんによりますと、ケーレスさんという方がいますが、それは私の生活状況は良くなく、職も手に入らず、最終的にもうやることがないから、服のビジネスを始めようと思い、彼は路上で小さなテーブルを置き、そこに服を置いて売るようになったのです。しかし彼はチャンダを定期的に積極的に払うようになり、彼はちゃんと計算して払うようにしたのです。収入があると神様のおかげで、大きな祝福があったのです。そして、彼は多額な献金をするようになっています。また、ビジネスもどんどん広がっていき、他の人たちは経済の影響を受けて悪化していましたが、しかし彼の商売は祝福があり、うまくいくようになったのです。外部からの影響をほとんど受けなかったのです。これがチャンダを支払う祝福なのです。バルカットなんです。人々の中には神様が祝福を与えてくれるということをよく言われています。もし動機が良ければ、神様はずっと利益をもたらしてくれるんです。もしアハマディア信者として神様が金銭的犠牲を受け入れてドアも受け入れてくれます。そしてその祝福が現れるようになるのです。このように他の人たちの生活はどんどんと影響を受けていましたが、しかし彼はどんどんと利益を上げていったのです。これもすべてチャンダを支払ったおかげだと。そして彼は路上から始めて小さなテーブルで始めたビジネス。今では大きなお店を何店も構えるようになり、ショールームもあり、そして彼は今何十万とチャンダを支払うようになり、100万ルピーもタリケチのために払いました。
バングラデシュである女性の方が書いていましたが、神様が私の心にイマーンを芽生えして、私が受け取る給料からチャンダを支払っています。そして神様のおかげで多大な祝福があり、それは私の想像以上のものですね。またシリアのある男性はアリさんという方ですが、私は新規回収者であり、まずはテリケジャティに支払うべき額を約束しましたし、それは私の大きな額を書いてしまったり、そしてラマダン前に払うことを決めて、彼はどこかに勤めていただけでした。非常にシンプルな仕事をしていたのです。彼曰く、私はそれをどのように払うのかということが心配になり、そしてそう心配しながら彼はマネージャーのもとへ行き、サラームをすると、サラーム曰く彼はその時電話で誰かと話していました。彼は手を振って、話しましょうという合図を送りました。そして私はカフェに座り、そこでその会社の財務担当が私のもとへ来て、一緒に来るようにと命じ、マネージャーがあなたにこれだけの額を支払うように言ったのです。しかし、マネージャーが私の仕事を評価して、大きな額をくれたのです。そしてその額はタリケジェティのチャンダを払うのに十分な額だったの。そしてその担当は他の誰にも口外しないように言ったと。このように神様は助けるのです。ハルガリーにおいて、ある一人の女性の学生がいますが、女学生がいますが、彼女はこう述べています。勉強している間、仕事を見つけるのは難しいとよく言われていましたが、私はドアをたくさんして、そしてタリケジャディのサフィアブルに加わるために、私は、1000ドル以上を払うという約束をしました。そしてこのチャンダを払った祝福でおかげで、3日後に私は職に手にすることができ、お金も手に入れることができた。人々は非常に驚いていたのです。貧しい国々もあります。アフリカの貧しい国々です。ギニカ・ナクリという国がありますが、そこの主任宣教師さんによりますと、ある場所、そこのサダル・ジャマートが、アブドゥラ・カマーラさんが、私はアハマディだったのです。地元のモアルラムが集金した後帰ってくるときに、これくらい去年より少ないと書いてあったので、私はそれが非常に恥ずかしくなり、家に帰ってきて、私が生活費を、その献金したのです。すると次の日は神様がどのようにそのお金を返してくるのかというと、ある人物が私に電話して、あの時私はあなたに仕事を依頼しましたが、まだ代金を支払っていませんでしたと。ですから非常にそれが申し訳なかったと。ですからあなたは何を望んでいますかと聞いたのです。すると彼はこう言いました。そのあなたが払わなかった代金、この何年も後に支払うんですから、私がバイクを買う代金と建設費、家の建設費が必要だと。すると彼は、もちろんそれは代金以上のものを私は要求しましたが、彼はそれをくれたのです。このようにして神様は何倍にしてもそれを返してくれたのです。これはすべてチャンダのおかげだと。中央アフリカの主任宣教師さん、イサさんによりますと、ある人は私の人生には様々な問題があって、家の状況も良くなく、ジュマートから借金しようと考えていました。しかし、ある時、チャンダ・タリケ・ジャディ、そして神様の道のために費やすことのスピーチを聞いて、神様は何十倍にして返してくれるということを知っていました。私はそれをやろうと思い、その日からチャンダを支払うようになったのです。そしてそれが結果どうなったかというと、トルコのある商売人が、彼はタイルなどの仕事をしていましたが、彼は私を雇って、私の生活状況はどんどんと良くなっていましたし、今では私はマイホームを建てることができ、交通手段としてバイクを買えるようになったのです。前はバイクを直すお金すらなかったのですが、そしてこれは何も貧しい国々の中だけではなくて、信仰が強い人たちはどこにでも見受けられます。そしてこの光景を見ているのです。正しい動機、誠意に基づいて神様のために金銭的犠牲をする人たちはその光景を見ているでしょう。
神様は彼らにそのような情景を見せて、それが貧しい国に住む人だろうが、先進国に住む人だろうが、神様はこのように彼らの心を強くするために、様々なことをしてくれるのです。一人のセクリタリケ・ジャディード、アメリカのですが、こう書いています。ダラスのある若者が、彼はカレッジで勉強しており、昼食代を両親からもらっていました。しかしこの若者は、神様が本当にたくさんの祝福をくれた。私は毎日外食することができますが、この金額は他のものに使うべきだと。すると彼はタリケジャディに加わろうと思い、その金額、昼食代をタリケジャディに払うようになり、彼は、わずかなシリアルなどで腹を満たすことにしたのです。すると神様のおかげで彼の試験の結果は非常に良く、そして人生でも生きがいを感じるようになって、食事の量を減らしてから彼は心に平安を感じるようになったのです。彼曰くこれらはすべて神様が信仰を強くするために信仰する。そしてこれは非常に素晴らしい決断だった。それは私が神様のために注力するようになったからです。そしてベルギーのある人が自分がした金銭的犠牲について述べています。私は仕事を探していました。多くの場所に履歴書を送りましたが、どこからも拒否されました。経験がなかったのです。すると、タリケジの、会計年度末が近づいてきましたが、もちろん私は約束した分をすでにも支払いましたが、神様のためにもっとそうするべきだと。それでは神様の祝福があると。そして私がいる苦しい状況から抜け出すことができると思ったのです。すると彼は、彼女は、チャンダを増額して、まだ数日しか経ってない頃、しばらくの後、2社から仕事のオファーがあり、どうしても就職したかった家からも近所にある、会社に就職することができたのです。このように多くの出来事があります。神様は人々の信仰を強くされる店になり、そして他の人が知ると、彼らの中にも犠牲を支払うという気持ちが芽生えるのです。また人々の中には、私が述べたように、金銭的犠牲をする人たちがいます。その中には誰にもさせられないように金銭的犠牲をする人もいるのです。また、ある、ある国のセクリマールさんによりますと、ジョバート郵便物を確認すると、その中には封筒が入っており、中には1000ユーロが入っていたのです。そしてこれはタリケジェディのチャンダーだと。で、彼の名前も私は知りませんでした。そしてセクリマールさんはこう述べています。ある人物が何千ものユーロを払って、金銭的犠牲をしましたが、私はもう払ったのだけど、私はこのようにこれだけ払ったと誰にも、悟らせないようにしてくださいと頼んだ。ですから神様はこのような人々のジュマートに与えています。金銭的犠牲を積極的に行い、それを続ける人です。5000ユーロをした人たちもいます、ドイツで。そしてそれを決してあらわにしなかったのです。アフリカにもこのような人がいますし、ヨーロッパでもアメリカでもいます。これは神様のおかげで、このような物質世界で、私が以前述べたように、今の世の中、ほとんど欲を満たすために追求していますが、しかし、教会の中にはこのように、金銭的犠牲を払う人がいます。なぜムスリムラタの方タリケジェディードを始めたとき、質素な生活を送るようにと述べられました。そして今日においても、世界に魅了されていますし、そして彼らは自分たちが有名になろうとします。しかし人々の中には静かに質素な生活を送りながら、多額な献金をしています。
他にも多くの例が見受けられます。今日においてご存知のように、タリケジャディの新年度の発表があり、私は後に発表しますが、神様のおかげで、今日、ジュマットとして、アーマディア教会しかありませんが、この聖クラーンの説の真の体現者となってきています。そして本当に昼夜を問わず金銭的犠牲をしており、24時間金銭的犠牲をする準備ができていると。アハマディア教会は全世界に広がっています。今日220カ国にアハマディア教会がありますし、そして、金銭的犠牲をする人たちを見受けることもできます。私は今説教していますが、この説教は昼も夜も問わずにみんな聞いていることでしょう。そしてアハマディア教会はウマテ・ワヒダの光景を見せているのです。そしてこれこそが他の宗派とアハマディアを分別するものなのです。これが神様の道への金銭的犠牲、神様の喜びを見る。この精神がアハマディア信者の中にあれば、神様は、インシャッラ多くの祝福を与えてくれるでしょう。もちろん多くの例は若者であったり新規回収者の話でありました。私たちが覚えておかなければならないこの時代は約束されたメシアの時代でありますが、これは宗教の教えを広める時代であるのです。その宗教の教えを完遂する教えないので、イスラムの教えを世界に広める教会なのです。ですから、聖なる預言者サラサランは、私たちは聖なる預言者サラサランの教えを、その導きを、それを完遂を聖なる預言者を通じて行われました。そしてそれを広めることにおいて、もし私たちが神様の喜びを得るために、この金銭的犠牲をし続けているのであれば、神様は私たちの必要をすべて満たしてくれますし、何の心配なく、何の恐怖に陥ることなく人生を過ごすことができるでしょう。どうか神様が私たちにすべての恐怖から、すべての困難から私たちを抜け出させてくれるでしょうと。そしてそのために一人一人のアハマディア信者は努めるべきであり、神様の喜びを得るために頑張らなければならないのです。もちろんそれを理解しているアハマディア信者は、またタブリーグの仕事が広まったり、これらの祝福のおかげで多くの人が利益を得ています。ベートがある国、あるいはジャマートの冊子を作るためのお金、ジャマートタブリーグのお金、そしてジャミアにも使われていますし、これらすべてのチャンダはそのチャンダを支払う人にもあります。その報酬が。神様はそれを届けたいのです、彼に。この後、私はタリケジャディのいくつかのルールを、定款を発表したいと思います。これで状況が把握することができます。最後に約束されたメシアの2を紹介したいと思います。神様のおかげで、タリケジャディが91年、90年が終わり、新年度の91年を迎えようとしています。タリケジャディの引用は、ダフタル・アウワルというのが、60年続き、そして81年、そして27年。つまり19年の後、このように新しい事務所ができるようになったのです。そして6つ目の段階があったのです。神様のおかげで、多くの献金があり、前回より8000ポンド以上です。
ドイツ協会は今年最初のポジションを獲得しました。そしてドイツの支部代表の方が懸念していたのは、タリケジードを払うことによって普通のチャンダイアームの額が減るんじゃないかと。しかし、それは心配する必要がなく、神様が祝福を与えるので、それには何の問題もなく、神様がドイツ人は正義を与えるように。もちろん経済のアップダウンはありますが、総合的に見ると、ジョマートの人たちは積極的に参加してますし、カナダやアメリカにおいてもファスタビブル・ヘイラーというセクラの説において、勝負しています。カナダは3位になったジュマートがありますが、タリケ・ジャディの基金の発表の際に、この度は、イギリス、アメリカが2位を取り、3位になりましたね。2位がイギリスです。もちろん2つにあまり違いはありません。しかし総合的に見れば、状況はドイツが1位であり、イギリスが2位であり、アメリカが3位、4位がカナダ。そして中東の国の一つです。通貨に関して、もちろんチャンダの額に応じて人々は金銭的犠牲を払いました。そしてそれも増えています。アルハムドリル。そして個人的な支払い額の比率としては1位が、カナダ、1位がアメリカであります。3位がイギリスです。他のジョマートはもちろん語られるべきジョマートです。ナイジェリア、バングラデシュ、オーストラリア、フランス、ニュージーランド、そして中東の国のジョマートです。バングラデシュは政治的状況があまり安定していません。ひどい状況です。アームディア信者の中にはこのような逮捕される人もいます。彼らが去年政府を助けた。しかしそんなことは決してありません。そして迫害者たちはアームディア信者の家ですらもらったのです。そして暴行も受けました。しかし彼らの信仰はどんどんと強くなっていったのです。どうか神様が彼らの状況を良くしているように、そして彼らの誠意も磨きてくれるように、バングラデシュのためにお祈りを続けてください。アフリカの国において、ウスーリ、ガーナ、モリシャス、ナイジェリア、タンザニア、ベニン、ガンビア、リベリア、シエラレオネ、ウガンダなどのジョマートです。また参加者の全体は、合計人数は16万8100ルピーであり、まだ多くの報告書も受け取っていません。ブルキナファソの一部の地域からレポートを受け取っていません。そこの状況は良くないです。しかし全体的に見れば、クバに金銭的犠牲をする人たちが5万ルピー増えたということです。そして増やしたナイジェリア、コンゴ、ブラジル、ガンビア、キンシャサ、カメルーンなどがあります。またドイツの最初のトップ10のジュマートはロードコ、ローダーマーク、オスタンブルク、アネンバー、ネダ、コーナー、メディアバード、ザインなどがあります。そして他にはジョマーとしてはフランクフルト、
Marfeld, Wilbur, Redcheck, Rezelheim, Darmstadt、Wannheim。またイギリスのトップ5のリージョンはイスラマバード、そしてベッドフォード、マチフォード、ミッドランド、ベトレサンに続きます。そして大きなトップ10のジュマートはセルハン、フォーナム、イスラマバード、サウチーム、オーソー、アッシュ、ディリンガム、エッフォン・ノート、ユー、オールデン・ショート・サウトなどが挙げられます。また合計金額ではメリーランドが1位、そしてウォースト、バージニア、シアトル、シカゴ、デトロイト、サウスバージニア、ダレス、ノージャージー、ヒューストン、オシコーシ、セントルジャージーなどが挙げられます。カナダの合計金額を足すと、まず1位はウォーン、2位はカルガリー、3位がピースレジル、そしてブレントン・ウェスト、そしてバンクーバー。特筆すべきジュマートの中には、まずはアマラーってありますが、次はジュマートに関して言うと、ハミルトン・マウンテン、ハミルトン・ウェスト、ハディカ・アハマド、ハミルトン、ブレッドフォード・イースト、アートワ・ウェスト、アートワ・イースト、モントリアル、ウェスト、レジャーナ・モントリアル、アルダン、イースト、マーカム、ナイトミニスター、セッブリック、パキスタンの全体額で見ると1位ラホールに、ラブは3位がカラチです。もちろん状況は全然よくありませんが、ここでは発展していることがわかります。まずジュマートが放っているこの多大な犠牲は、人々の生活が影響を受けているからですが、しかし信仰の強さ、そして積極的に金銭的犠牲を行うこと、そして多くの人、多くのいい職がある人たちは、多くの犠牲、金銭的犠牲を払いました。どうか神様が、ジュマートに、そこに置いた迫害者からお守りするように。またパキスタンの地域のジュマートにおいては、フェスラバード、グジャート、ヘイドラバード、シアルコート、アフザバード、コートリアザード、カシミール、フシャーブなどがあります。そして集金額で最も犠牲を払ったジュマートはザールゼカル、ラホール、アラムイクバータウン、ラホール、ベトルファザル、フェスラバード、アジザバード、カラチ、गुजरांवाला कोयटा दोदरा लंबे खाम小さなジュマートの中にはゴーシワワ、ジャンダー、サンガル、ガリア、ムティ、タルフズクル、カエルプール、チェクワール。インドのトップ10のジュマートはケララが1位、そしてタミルナド、テリンガナ、テシャ、カナ、ガタ、ジャムカシミール、アジャーブ、バンガール、マナストラ、デリーなどが挙げられます。そして、10個のジュマートはヘイドラバード、カーディアン、カリガル、コメト、マンジリ、メラパラム、レグロー、カルカタ、ケラング、コロナイ。オーストラリアのジュマートの中ではメルボルン、マーシデン、パート、アメリカ、ヘッドライト、ウェスト、メルボルン、クライブ、
メルボルンイースト、そしてキャンベルタウン、そしてキャンベラが挙げられます。どうか神様が彼らのこの金銭的犠牲を受け入れてくれるように。約束されたメシア曰く、チャンダの始めはこれだけの話ではありません。つまり私がチャンダを張らなかった。しかし、金銭的犠牲が必要な時や聖なる現象の時代もそれが行われていました。ある時、ハズレット・ブボカに金銭的呼びかけを聞くと彼は家の家財をすべて持ってきたのです。もちろん私は何か与えるべきだと言いました。そして誰がどれほど持ってくるかと思い、彼はハズレット・ブボからすべて持ってきて目の前に置きました。すると、ハズレットそして彼によりますと、サハバによると、彼らは最初からランタナルビラ、ハッタトンフィクメマトヘブン。ただチャンダを支払うだけではなくて、そしてこの約束は神様との間に結ばれた契約であり、それを全うする必要があります。そしてそれに反することをすることには罪があります。ある人物が私一人の努力ではどうにもならないと言いますが、しかし最近この時代において、もちろん世俗的なジュマートは何度も予告状を送り差し押さえをします。しかし、我々は人々の信仰と神霊にだけ任されるのです。これは非常に素晴らしい賢明な仕事であります。ある時彼はこう言いました。喜びなさい。神様の喜びを得るこの大きな誰にでも開かれていると。この扉は誰にも開かれていると。しかし、世俗を追求する人たちはこっちを見ようとしません。もちろん彼らは入りたいのですが、そして神様から特別な恩恵を得るために、神様があなたを無駄にするとは決して思わないでください。あなたは植えられた神様の種なんです。そして神様曰く、その種は広がり、そして様々なところからそして神様のことを信じる人に産地ある。そして決して預言者のに振るわない人です。神様のおかげで人々はこれを理解し、しっかりと金銭的犠牲を払い続けていますし、その利益をどうか神様が私たちの約束されたメシアの教えに基づいてクルバーニを積極する人でありますように、金銭的犠牲も積極的に行い、自身のスピリチュアリティも改めるように、そして自分の関係をどんどんと含まれるように、そして金銭的犠牲という形ではなくて、すべての場面において真のムスリムとなる模範を示さなければなりません。これがあれば、ジョマートはジョマートの発展を見ることができるでしょうし、それ、以前以上に大きな成功を見ることができましょう。神様のおかげで、神様の喜びを見続けてください。そして敵たちが頓挫するのを見ましょう。早く神様がその日を持ってくるでしょう。どうか神様が金銭的犠牲を払ったすべての人に素晴らしい報酬を与えてくれるように。そしてより良い形で彼らが人生を送ることができるように。彼らが自分たちの子孫を通じて、そして神様との絆をどんどん深める人であり、どうかそうであるように。そして礼拝の後、私は2つの葬儀礼拝を行いています。1つはハズル。サイサムの奥方で、ムバレク・サキさんの奥方であった方の妻です。奥方であった一つ。彼女は先日75歳で亡くなりました。神様のおかげで彼はムスリであり、彼はイスタンブール出身であり、彼はある学生のアハムディア信者に布教されて、アハムディア教を受け入れたのです。そして彼は以前から警護をしていたので、家のセキュリティの警護をしていたので知り合いであり、彼女は非常に敬虔な人物であったのです。イスタンブールにおいて、彼女は交通と言いますが、
私はイスタンブールの最初のアハマディア女性信者であると、4代目カリフ・レムラーレとの連絡を取るようになり、そして彼は自身がアハマディア信者になっていくことを母親に告げて、彼女もそれを受け入れたのです。なぜかというと、妹夫婦も呼びかけると彼らも入信しました。そして彼らの家系にアハマディアがもたらされたのです。個人はワシヤとして、そして彼女はワシヤに参加した一番最初のトルコ人女性だということになりました。そして彼女は、カリフから、東大カリフから、トルコジュマートの最初のサダルラシナとして選ばれたのです。また彼女はトルコ語における、ハズールの金曜説教の同時通訳も行っていました。このために私は UK に呼ばれて、彼女がその仕事を任されたのです。彼女はトルコ語で訳するようになり、彼女は1996年に人生をワクフとしたのです。そして彼は自分の人生をワクフした最初のトルコ人女性だったのです。彼女の日記によりますと、私は最後の一息までイスラム・アハマディのために仕事をすると決めたのです。もちろん彼女はそれを全うしました。そして彼女は本当に亡くなる前日まで、ジュマートの奉仕をしていたのです。4代目カリフは、ムバレクサヒサーという、人物、ムバレクサーとの結婚があり、そしてそれを何とかしたということです。そして子供たちの面倒も見たということです。トルコ語タルジュマトルコラーンもしたました。そして様々なカリフの本や説教なども訳もしていました。義兄のウントレさん、彼によりますと、彼は本当に彼女は本当に心の広い人物の持ち主で、そして彼女は本当にイスラムとアハメデの奉仕に積極的に行い、ポケットにいくらかお金が知らない状況で金銭的犠牲をしていました。そして母親が亡くなったと、この建物はマスジとして作られるようになったのです。そして彼はタハジュの礼拝を積極的に行い、セイクラーの朗読もしていました。体調を崩したにもかかわらず彼女はワクフの仕事を全うしたのです。彼女は苦節のように私たちは約束されたメッシャーを遅く受け入れたからもう時間を無駄にしている時間はないと。そして彼女はよく個人的な問題でハズールを邪魔しないように、どうか神様が慈悲を与えるように。また二つ目のジャナザ会は、モハマド・アマド・アヤーズ、ノルウェー出身の方です。彼、ホワジャ・マスーサのお兄さんでありました。彼は先月亡くなりました。彼はワシヤ制度の一員であったのです。遺族には、妻子がいます。様々な時間、ジョマートに奉仕する機会があり、彼はノルウェージョマートのセクリウムレ・ハリジャとしても務めました。そして様々な時期にカイムカム・アミルとしても務め、そして彼はしばらくラブワンにおいて、ワークする機会もあり、4代目カリフはノルウェーの状況の調査のために彼をノルウェーに送りましたが、彼は常にジョマートの差しを置き、彼はカレッジの時代からタシルカビールをもう読破したということです。彼は積極的に本を読む人であり、カラファトに対する愛と誠意がある人であり、本当に、素朴な人で、心の優しい人で、私欲な人である。無視の人だったのです。そしてチャンダの支払いも怠ることなく、ダウンの時もすでにワクシーに参加していました。
から礼拝を尊び、タハジュットをしっかりと行うような人だったのです。非常にへりくだった人であり、内外が一緒の人。どうか神様が、彼らに慈悲を与えるように、許しを与えるように。الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر